職業オタク、まゆぴぴです。そして、アポテです。おー、なんと今日、あの有名な二重ユーチューバーじゃないのかな、今もう今違うかもしれない。あ、今違うかも。もうやってる。もうやってる、あの、オタク界では結構有名な、ポテさんが、なんと来てくださいました。ということで、今日はね、何のコラボをするのかっていう話なんですけど、なんと、ポテさんプロデュースグループ、アイドル革命に、ポテさんが、ハマってしまったということで、何が良かったのかとかもね。緊張するな。いやいやいや、こっちも緊張するんですよ。聞いていけたらなと思います、はい、それではスタート。はい、ということで、今日はなんとポテさんに来ていただいております。来てます。いやー、すいません。もう本当になんかこんなコラボができるとは。私たち多分ね、3年前ぐらいに、はい、いやもうそうなんですよね。コロナ禍真っ只中始まりましたみたいな頃ね、クラブハウスっていうなんか紹介制だけのスペースみたいな、怪しいアプリで声、はい、が上がるんですけど、それなんかこう喋れるやつで、いろんなユーチューバーさんたちが集まる会があったんですよ、ね。たまたま。そう。たまたまなんか夜中に起きてて、で、その NiziU の専門チャンネルの方々がたくさん集まられてて、私も当時結構 NiziU の経歴動画とか上げてたので、すごい入れていただいて、一瞬喋ったことあったけど、なかなかちょっと私がまだ弱小すぎてコラボしましょうっていう話なんですよ。こぎつけなかったんですけど。もうでも、NiziU の YouTube やってる人はみんな仲間って思ってたんで。あー、嬉しい。誰推しですか？まやちゅワンです。え、まやちゃん、はい、一緒じゃないですか。え、うちまやちゃんが一番好き。まやちゃんと、はい、まあ、りくちゃんも好きですけど、あの、まやちゃん多いな。まやちゃんの魅力、はい、え、一番どこが好きですか、まやちゃん。なんか、ここ言語化できないんですよね。なんか、え、オーラなんですよ。オーラいいですね、まず佇まい。あとなんかキャラの、なんかいつもこのお姉さんっぽい、うん、多分、最初見た人はお姉さんキャラなんだろうなって思うけど、なんなら一番はっちゃけるぐらいの NiziU で、確かにお笑いキャラみたいな意外とね、感じなんですよ。やるときはやるから、いや、そうなんですよ。そこが良かったり、やっぱなんかあの魅力的なミステリアスに見える雰囲気に最初惹かれて、普通に可愛い、可愛い、はい、はい、可愛いタイプ、付き合ってくれるみたいな、そういう感じの雰囲気があります、はい。お肉さんもまやちゃん好きですか？お肉さんもまやちゃんだし、 TQ リーマンさんっていう方もまやちゃんだし、結構まやちゃんその人気ってすごいですよ。なんかあの YouTuber 人気多いですね。ケンティさんっていう方も、はい、ゲロおじさんの、あ、ケンティさんもマヤちゃん推しで、もう、え、じゃあマヤの会ができる、マジできるぐらい YouTuber にマヤ推し多すぎるんですよ。なんでなんだろう、なんか引きつけるんですよね、彼女。なんかあります、ね、なんかちょっと謎があるんで、あの、分かった方コメント欄でお願いします。それマヤちゃんドヤ顔してますね。あ、この YouTuber 私なんだみたいな。多分ですけど、もう電話してください。どうぞお願いします。お願いします。そんな K-POP がお好きなんですよね、結構基本的に。そうですね、最近 K-POP をね、っていうポテさんがなぜアイドル革命にハマったんですか？これ長くなっちゃうんですけど。どうぞ今日は。まず、はい、その、まあ、友人の家に最近よく行く、はい、仕事兼友人の家によく行くときに、うんうんうん、日本のアイドルの曲が流れたりしてたんですね、うんうん、で、そのアイドル、日本のアイドルほとんど知らない、はい、乃木坂とか、まあ、AKB とかは知ってますけど、うんうんうん、なんかほとんどその知らない中で、うん、曲聴いてて、うん、結構好きだなって思ってたんですよ。なんか、うんうんうん、あ、乗れるなとか、うんうんうん、なんか聴きたいなって思った時に、うんうん、ちょうどまゆぴぴさんのツイッターで、はいはい、ツイッターかなんかで、うん、私の愛格の子がバズってるんだけどわらわらみたいな、歌だけで、カラオケで歌だけでバズってるんだけどみたいなツイートしてて、はいはいはい、あ、ももかかな、あ、多分多分歌が上手いから、はいはい、バズったのがありましたね。でそれ見て、はい、あ、こんなね、知り合いの方がやってるアイドルがいて、うんうんうん、で最近日本のアイドルの曲好きかもしれない、うんうん、でアイドル、もうザ・アイドルみたいな曲が好きだったんで、うん、アイドルライフスターターパック、はい、アイドルライフスターター、これどんな曲でしたっけ？アイライフさんのめちゃふりか、あ、それだ、これですよ。てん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 ってやつ。すごい。いやいやいや、すごい。え、その曲も元気になるなと思って。確かに。なんかめっちゃ乗れたんですよ。まあ我々の界隈では必修科目って言われてるような、はい、なるほど、曲なんですけど。すいません。全然。その曲が好きだったんで、はい、うん。K-POP が好きな方すらもその曲はこう引き込んでしまう魅力があるってことですよ。いや、もうそうですね。まあ K-POP 好きなのか、うん、ポテだからなのかわかんないけど。いやでもね、一 K-POP ファンとして、
の意見貴重じゃないですか皆さん。だって私たちって多分生まれた時からこう日本のアイドル聴きまくってて、はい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 、私なんかは逆に途中で K-POP がこう少女時代からとか出てきて、なるほど、ちょっとまあ、ね、うん、みんなのなんか流行に合わせて聴いたりとかしていて、でまた今第2次第3次みたいな感じでブームが来てるじゃないですか、はいはいはい、でその中で、ああ、さくらちゃんがルサイだったら見に行かなくちゃなとか、そういう感じで見ることが多いので、はい、なるほど、はい、元気な曲が好き、なんかもう、K-POP でも、TWICE の、はい、ちょっと昔のやつとか、はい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 、チアアップとか、うん、ハートシェイカーとか、うんうんうん、なんかもう難しい、アイドルした曲が好きなんです、もともと。なんかさ、曲だけで言ったら、うん、エスパとか、あのアイブとかは正直そこまでかっこいい系ですもんね、はい、あっちはもうなんか見た目とかが好きなんですけど、キャラとかは確かに曲だけで言ったらそこまで、なるほど、そんなにで、うんうんうん、元気で可愛い曲っていうのが好きなんで、結構日本の曲も好きなのかもしれないですね。マイライフあたりをきっかけに、そうですね、日本のアイドルにハマり始めた瞬間にちょうどアイドル革命やってんだな、へーみたいな感じで見つけたってことですか。なんか知ってたんですけど聞いてはなくて、でそれをきっかけに、あ、俺好きなの聞いてみようと思って、うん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 、曲を全部聞いてたんですよ。嬉しい。で最初、うん、ときめきラブモード、そこから入ったんですね。ときめきラブモード聞いてて、はいはい、あ、これがいいなと思ったんですけど、うんうんうん、でまだ聞いてたら、うん、職業アイドル出てきて、職業アイドル、え、そこから行くんですね。そうなんですよ。それで職業アイドルダントツ好きですもう聞きまくってて、これ知った時にさすがに飽きるじゃないですか、うん、聞きまくると、うん、で、ときめきラブモード挟んで箸休めみたいな、で、職業アイドルまた聞いてみたいな、やばで、だんだんもう全部、はい、アルバム自体をもうずっと聞いてましたね。アイドルレボリューションとかまで行けました。あ、もう行けました、行けました。全部聞いてました。さすがでございます。で、これそのちょっと、はい、なんかそのコラボするために行ってんだろっていう人もいると思うんで、証拠が一個だけありました、ね、なにはい、Apple Music って年末に一番聴いた曲と一番聴いたアルバムとか出るじゃないですか。それがこれ1位でした。やばいやばい、アイドル革命のアルバムが1位でした。しかもハマったって言っても11月とかなんで、そう、しかもこれが出たのが本当にデビューが9月23日で韓国でデビューしたんで、はいはいはい、その後リリース、え、その頃ですよね。だから全然最近じゃ最近、アルバムで聴きまくりました。すごいですね。単体はまたちょっと別の浜田翔吾っていう全然違う全然違う全然違う人なんですけど、でも嬉しい、びっくりしました。これはそんな刺さりました。メロディーが刺さって、はい、なんか職業アイドルみたいな、なんかメロディーアイドル、なんかうんとんって下がる感じ。いや、コアだな、コアだな。初めて聞きました、その意見。下がる感じすごい、はい、その部分がまず多分刺さって聞きまくりました。うーん、まあ、ノリがいい感じ。そこが好きで、へー、あとはあの、いや、すごいです、あの原宿は、あ、そこもうダンスの方で覚えちゃったじゃん。すごい。ダンプラも見ました。ダンプラよりも僕、あの、あれいっぱい見ました。ステージの、韓国ステージの方、韓国ステージ、そうなんですよ。アイドル革命実は韓国でデビューって、ね、すごいですよね。多分日本のライブアイドルで初なんですよね。はい。なので私もやっぱり韓国のアイドルさんもすごい好きですし、はいはいはい、なんかそういう新しいことをどんどんやっていく革命って言ってるだけあるので、あの、そういうグループでいてほしいなと思って。アイドルレボリューションじゃなくて革命をあえて日本語漢字にしたの、うん、すごい。いや、そうなんです。あの、なんだろう、まあ、アイドルレボリューションっていう名前にしてももしかしたらよかったかもしれないんですけど、あの、今の時代ってこうエゴサの時代じゃないですか、はいはいはい、私この名前にはすごくこだわりを持っていてそう、もちろんアイドル革命の意味はいっぱい詰まってるんですが、はい、ハッシュタグでこうエゴサするときに、アイドルでスペースでレボリューションだとアイドルだけに反応しちゃうんですよ。なるほど。それめんどくさいなと思って、うん、アイドルをカタカナにして革命漢字にしとけば一発でエゴサできる。アルバイトだと打つのもめんどくさいですね。そう、めんどくさいですし、あとなんかその、あ、いいから始まるじゃないですか。なるほど。検索とかっていうか、検索とかでも上から出てきたりとか、あとこう対バンライブでも場合によってはあいうえお順でこう表示されることが多いんですね。確かに。そういう時に誰もの目に一番についてほしいっていう、確かに、はい、ちょっとそういう思惑もあったりして、あーあーとかじゃない限り勝てますもんね。そうですね、まあ、あーには負けちゃうけど、まあ、1行目は大体いけるかな。確かに、はい、2、3番目には絶対いけますね。そうです、そうです。うわ、すごい、これ言っちゃっていいんですか、こんな、あー、まあまあ、企業秘密を。確かに増えちゃないですか、アイドルの意見が。あー、やばいやばいやばい
アイドル缶の上なら、あ、今日だけでこうバーって並ぶようになるかもしれないですね。それいいですね。今日初めてのコラボなので、いろいろとお伺いしたんですけど、ポテさんはなんかそういう芸能人になりたかったとかではなくて、シンプルオタクらしいんですよ。シンプルなオタク、シンプルオタクで YouTube を一生懸命頑張ってて、てか僕が今、ちゃんと頑張ってる側なんで、多分何も成功してない。いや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 、だって何万人ですか、チャンネル登録。4万ですけど、はい、すごいです、ね、収入で言ったらもう多分数千人ぐらいの人と同じ、なんならダメぐらいの感じなんで。いやいやいや、頑張ってるがゆえに、同じく頑張ってる人を見ると、いや、めっちゃわかるな、一緒に頑張ろうってなる。なるなるなる。むしろ頑張ってない頃って、あんま思わなかったんですよ。むしろ YouTuber なんか楽していいなぐらい。いや、わかる、めっちゃ自分がやり始めて、いろんな頑張ってる人をちょっと同情の目っていうか、なんかそういう風に思います。戦友みたいな。確かに、わかる。私もなんかアイドルをすごいこうプロとしてやってきたわけではなかったけど、やっぱ見ててなんか、あ、この子頑張ってんな、応援してあげたいみたいな、すごいわかる。それこそニジプロとかやばかったです。あー、確かに、オーディションそうですよね。はい、分かった。え、ニジプロ見ました？あやねちゃん、あやねちゃん好きです。あ、歌うまいですもんね。そう、歌うまい子好き。じゃあちずみちゃんも好きですか？あ、好きです。はい、なるほど。え、誰を知りですか？みゆちゃんです。あとランちゃんも好きです。あ、僕はなんか王道アイドル、なんか結構全部がいいみたいな子がいいかもしれないですね。なんか歌もダンスもビジュアルもなんかキャラも欲張りセットですね。欲張りセットです。はい。僕がアイドル革命にハマった時に、はい、知り合いの WeJu の方に結構仲いい人がいて、伝えて聞いてみて、この曲だけでいいから聞いてくれたんだ。この曲だけ聞いてみてって言ったら、はいはい、ここの部分がめちゃくちゃ彩香ちゃんに似てるみたいな。答えられない、答えられないのところが彩香ちゃんの声です。20の彩香ちゃんの声。絶対喜んですよ、絶対喜ぶ。いい声です、ね、ハートリスのウーのとことか。あー、やったらいいですね。いいですね。彩香ちゃんだってふわふわビューティーですもんね。そうです。なんならもしかしたらモノマネしたらバズって、そんなに似てますか？いや、結構もう似てましたね。そう言われたんですもんね。言われて聞き返したら本当やって。へー、すごい。プロが言ってるんですもん。プロなのか何のプロですか？いやいやいや、ニジプロです。ということで、はい、今日は初コラボにしてまさかの愛覚にハマってくれているという貴重なお話を聞くことができました。あの MV も素敵でした。あ、最後衣装変わるとこめっちゃ良かったです。やっぱあそこが一番ね、おーって思いますよね。あれはもう思ってられましたね。じゃあ次はぜひライブも遊びに来ていただいて、リアクション動画も撮ってください。リアクション動画ってショートとかでもいいんですかね？あ、いいっすよ、全然全然。で、今からだからライブさんといろいろ撮りますんで、うん、そう、ショート動画の方でコラボさせていただくので、はい、よろしくお願いします。というわけで今日はポテさんに来ていただきました。この動画が良かったよと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまゆぴぴとポテでした。バイバーイ。